男は死んではいなかった。そして今さらなる挑戦が始まる。史上最強のアルティメット戦士マーク・ケア。レスリングからバーニクルドの世界に転身、 UFC を2大会続けて制覇し、瞬く間に頂点に上り詰めた怪物。現在までバーニクルド無敗。今総合格闘技界はこの男を中心に回っている。パワー、スピード、テクニック、全てを兼ね備えたコンプリートファイターが高田の前に立ちふさがる。何処罰されてもいいから、こうすごいプレッシャーの中でね、勝たなきゃいけないんだっていう、なんかそういうこうものが自分の意識の中からだけじゃなくて、こう周りからもやってくるようなね、そういう戦いをまたしたいですね。やっぱり若い選手、強い選手がいっぱい出てきてるし、人を追っかけたいっていうのがありますね。力試しじゃなくて、自分がやりたい、こいつ倒したいっていう人とやっぱり早くまたやりたいっていうのがあります。高田信彦 VS マーク・ケア。ただいまに第8試合10分2ラウンドを行います。青コーナー185センチ、115キロ、マーク・ケア。これがアルティメット最強戦士マーク・ケアです。赤コーナー183センチ、95キロ、高田信彦。この壁を越えてくれ、高田信彦。12580人、全てのファンがリング上にその視線を集めています。今日のメインイベント、高田信彦対マーク・ケア。さあ両者が両コーナーに分かれた。さあ高田が攻めた。いきなり高田がいった。いきなり高田がパンチで飛び込んでいきました。いや、行きましたね。行きましたね。もうこれしかないと思うんですよね。ファーストコンタクト、いきなり飛び込んだ高田ですが、さあこれを捉えたマーク・ケア。この戦い、どんな戦い方をすれば高田はマーク・ケアに勝てますか。いやー、本人もですね、もう本当策はないっていうかですね、今の奇襲戦法が僕は、作戦だったという感じがするんですけども、まず一番最初、これがね、マーク・ケア全然落ち着いてますね。マーク・ケアは最初の1分は、まずは相手の動きを見つつ、相手が来なければこちらから出ると、そんな話をしていましたが、さあこの状況で最初にマーク・ケアは大体この打撃から攻めていって、そうですね、そして最後、アームロック、あるいは、いろんなフィニッシュホールドに持っていくというパターンですが、さあいった、グラウンドに持ってきたと。高田は、高田ももちろんあのプログラムを逆転で粉砕したあのヒールホールドがありますが、その足を取られた。キックを放った、その足を取られました。勇気ありますけどね、勇気ありましたけど、あのケアはちょっと結構余裕っていうかですね、全然冷静でしたね。そのキックを3発ほど受け止めて、そしてきっちりその足を捉えた、そしてサイドに回って、いや、よく蹴りに来ましたね、やはり高田はああいう打撃系で一つ活路を見出そうという考え方もあるんでしょうか。そうですね、もう本当に一つの奇襲戦法というかですね、そういう形でいくしかないですよね、いや、ここからきついですよ。とこのパンチ、これを超えなければいけません。前回のマーク・コールマン戦もやはりこういう同じような形になりましたが、ね、あの時は辛抱しましたもんね、高田は。辛抱しました、ただやっぱり、ケアの顔を見てると、やっぱり本当に余裕というかですね、慎重に攻めてやろうというチェスの試合を見るようにゆっくりゆっくり詰めていこうという感じがあります。立ち上がった高田です。どうでしょう、高田はここでさっき見せたキック、あるいは飛び込んだ感じを見せる。あっと、タックルに行った。速い、素早い、非常にスピーディーな、そして的確なタックルです。今蹴りたかったところですけども、ちょっと足が出ませんでしたね。出ません、早かったですね。あっという間に中に忍び込んできたというマーク・ケアの非常に素早い動き。この185センチ、115キロの体は考えられないようなスピードの動きです。でも高田さん、よくガードを守ってますよ。これはあの前回のコールマ戦の前、あのモリスミスのジムでね、徹底的にやってましたからね。これをやったんですよね。
高田選手もやっぱ成長してますよね、はい、ここで冷静になるんだ、ここで焦っちゃいけないということを森スミスに何度も教わりました、非常にこれで相手の動きが見えるようになったというふうに、ね、高田は言って、あ、これもうちょっと腕危ないですね、あ、サイドに回ったぞ、腕を気をつけた方がいいですね、さあ馬乗りになろうとしますね、ここでここからアームロックに入っていくのは、高田も限界まで我慢したが、大丈夫か高田、強い、強い、なんかちょっと横綱相撲見た感じでしたね、やはり横浜二枚寄りタッグオフの大王強し、マークケア高田信彦をあっという間、いやなんかベイブルースじゃないですけど、予告通りの勝利ですね、通りのアームロックでした、キングアームロックによりマークケア選手の勝ちでございます、高田の動きも最初奇襲戦法から、そしていい形を作りそうな場面もありましたが、そして最後のアームロックも、いやあれ横四方なんて入れ取られたらもう全然どうしようもないですね、でしかも、上体を起こされてかなり腕引っ張られた、はい、小川選手の時がアームロックの時っていうのはですね、結構小川選手が体を起こせなかったんですけど、もう手だけで引っ張られてましたからね、マーク・ケア選手、そうでしたね、いやでも僕高田選手 の勇気というかですね、はい、立ち向かっていただけ、なんかある程度ある意味じゃなんか顔を見てるのですね、開き直ったっていうかですね、とにかくぶつかってやられようという感じの試合だったんで、マークヤーにはだいたい今挑戦する人いませんからね、まあ本当遠征井上一人ですよ、まあ、その遠征井上選手勝負ため、はい、高田信彦選手との戦いになりましたが、何か運命的なものを感じると言ってね、この試合を、はい、受けた高田信彦、いやでもこれはもう本当にきついですね、いやもう、こうなったら本当にもうどうしようもないということが、でも粘りましたよね高田、粘りましたね、すぐ立ったと思ったんですが、何かこうギリギリまで本当に自分が耐えられる限界まで耐えたという高田の姿が見えました、これで決まってしまいました、いやだけどケア選手余裕の勝利というかですね、やっぱり強かったですね、いやこのマークケアに勝てる選手ってのは出てくるんでしょう、まあ、ていうか勝てるというかまともにできるか、まともに試合ができる、最初マークケア選手なんかちょっと奇襲戦法に目くらったところもあったんですけど、すごい落ち着いてですね、ゆっくり倒して、で横四方になって最後は腕を決めに行ったんですから、そういう意味じゃ本当なんていうんですかね、まともにやるやつもいるのかなって気がしますよね、次は遠征ですかね、そうですね、まあ、9月次プライド決まってるんですが、遠征の拳が治ってれば遠征できると思うんですが、はい、遠征とてですね、やっぱこの怪物に対して、まあ、本当に生半可じゃいかないと思いますからね、果たしてこの怪物を倒す人間は現れるのか、神が舞い降りたと言われるあのヒクソン・グレイシーもなかなかこのマークケアとの対戦は、受けていません、まあ、世界中でマークケアでやりたいと言ったのはボイス・グレイシーと遠征の2人だけです、あなるほど、はい、さあその時はいつ訪れるんでしょうか、高田の武器をもってしてもあのプロレス魂をもってしてもこのマークケアの壁は越えることができませんでした、やはり強い、その一言につきます、このアルティメット界最高峰に君臨する男マークケア、アームロックで高田信彦を下し、その不敗神話を継続中です、さあこの男を倒すのは一体誰か、遠征かそれともホイスか、これからのプライド戦線にも注目していきたいと思います、さあそれではこれでマイクを森脇アナウンサーに返したいと思います、森脇さんどうぞ、はい、ご苦労様でした、林田選手にとってはたまらないカードが実現して、はい、黒沢選手はやっぱり自分の戦いに用意しろるというよりも勝ちに行きましたよ。